知ってる。世界には悲しいことがいっぱいあるって。届かない気持ち、分かり合えない思い、傷ついた約束。でもね、私この世界が好きだよ。だから私、この世界を守りたいって思うんだ。この空を、風を、大地を、そしておーいよしあったっといって悪い。予定じゃもうちょっとマシに仕上がるはずだったんだけどさ、親父にも言われた。半人前以下4分の1人前の出来だって。でもさ、俺なりに一生懸命作ったんだぜ。わかるよ。誕生日おめでとな、コレット。ありがとう、ロイド。だからロイド、私旅に出るよ。あなたのいるこの世界を救うために。
古代大戦は勇者ミトスの活躍によって終戦を迎えました。その後、勇者は女神マーテルと契約を交わし、戦乱の原因となった愚かなる者たちディザイアンを封印しました。続けてジーニアス。しかし近年、女神の力が弱まったことによってディザイアンが勢力を取り戻しつつあります。また大地は疲弊し、草木は枯れ、世界は滅びの道を歩んでいます。女神の力を再び世界に取り戻すただ一つの方式、それが巫女による世界再生の旅なのです。世界再生。いやロイドが悪い。これ以上バカになったらどうしてくれるんだよ。ロイドが悪い。それがね、もううちのママったらさ、ほんと大変だったんだから仕方ないけど。予兆があった。間もなく神託が下る。救済の日は近い。これは来るぞ。どうしたのロイド。いや、なんかビリビリってうずいて。神託よ。聖堂に神託が下ったんだ。コレット。先生。ナイサー。二人とも教室に戻りなさい。でもジーニアス、ロイド。何かあっても知らないわよ。我が名はレミエル。巫女として生を受けし者よ。選ばれし者よ。汝に問う。世界再生の旅へと赴く心の準備はできているか。はい。よろしい。今この時よりコレットは再生の巫女となる。我々天使はこれを祝福し、この世界に救いの塔を与えよう。あれが救いの塔よ。
再生の旅の終着地点、巫女が目指す場所。安心しなさい。コレットには護衛がつくし、私も同行する。怪我一つなく学校に戻すわ。ちょっと待ってよ、ロイド。救いの塔へと守る封印を解き、天の膝橋を上がる。我ら天使は封印を解放するたびに、そなたに天使の力を与えよ巫女は確かにその任を承りました。う。そなたが天使として生まれ変わった時、このすさんだ世界は再生される。まずはここより南の方角にある火の封印を目指すがよい。かの地の祭壇で祈りを捧げ、封印を解くのだ。巫女様。祭司様、やだな。やめてください、そんなの。私別に何にも変わってませんから、今まで通り。20年前、同じように神託が下され、巫女様が旅立ちました。そして帰ってこなかった。申し訳ありません。あなた一人に重い運命を。いいえ。頼みましたぞ。はい、必ず世界を。祭司様。お隠れください。そして世界を早く。コレット。怪我人よ。待ちなさい、ロイド。すまない、遅れたな。おお、来てくれたか、クラトス殿。クラトス。この傭兵、強い。僕も行くからね。子供の頃からずっと姉さんと一緒に旅をしてきたんだ。どうして昔のことは言わない約束でしょ、ジーニアス。ようやく手に入れたふるさと、友達を失いたくはないでしょ。だったらそのことは口にしてはいけないわ。私たちの旅は
もう終わったのよ。でも明日は一緒に行くからね。何しやがんだ親父。あちょっとくそ、いい加減に。宝石の力を使うなと言っただろう。お前の母親はディザイアにそれを狙われて死んだんだぞ。お前の母親はディザイアにそれを狙われて。この子、ロイド。大丈夫かあんた。おいおい。わっごめんね、私のせいで。親父との約束を破った俺が悪いんだ。ごめんね。よせって。なあコレット、やっぱり俺もついてっちゃダメか。司祭様もリフィル先生もちゃんと説得するからさ。な、役に立つぜ。俺ディザイアンを倒したいんだ。それにお前が心配だし。ロイド？タイミングの悪い贈り物をしちまったな。ううん。かけて。ああ。約束したじゃねえか、一緒に行くって。姉さんの置き手紙と一緒に枕元に。嘘をついてごめんなさい。分かってください。この旅でロイドに万が一のことがあったら、私が旅をする意味もなくなってしまいます。どんなに離れていてもロイドのことを思っています。そうすればずっと一緒だからね。もし私が世界を救えたら、ロイドはその世界で幸せに暮らしてください。今まで友達でいてくれてありがとう。親父、俺やっぱり。
左手にエクスフィアを持つ小僧はどこだ？エクスフィア？構わぬ。エンジェルス計画の成果試してやろう。アクアエッジ！宝石の力は使うんじゃねえぞ。そんなこと言ってる場合かよ。カジシの勘だ。その宝石よくねえ力を感じる。ここは任せろ。村の連中を。分かった。さて覚悟しろってめえら。デザイアン。吠えるな劣悪種。我が名はフォシュです。有料したるハーフエルフにして貴様ら人間の主飼い主である。抜かせ。みんな今日だぞ。安心しろ。ちゃんと相手をしてやる。ただしお前一人だけだ。なめるなよデザイアン。くそ！ライダエクスフィアの力見せてみろ。エクスフィア。どうした？もう終わりか。くそ。じゃ何？卑怯な。所詮は劣悪種。どんなに価値のある飾りをつけたところで毛虫は蝶にはなれぬということか。負けらんねえ。母さんの敵、それにコレットを狙うやつは許さない。ミコを狙う我々が何がおかしい？お前たちが考えてるほど世界は単純じゃないということだ。我々ディザイアンの名を語る者たちがいるのだよ。どういうことだ？私の目的はお前だ。知る必要はない。遊びは終わりだ。エクスフィアを回収させてもらう。くそ、こんなところで。消えろ。こんなところで。さん。
切な人を守りなさい。大切な。なんという力だ。素晴らしい。忘れるな、エクスフィアある限り我々はお前を。それじゃあ母さん、俺行ってくるよ。親に黙って出て行こうとするたいい度胸だな。親父。あいつらはこれを狙って村を襲った。俺がいると村のみんなに迷惑をかける。だから出て行くと。母さんを殺したディザイアンたちを許しちゃおけない。コレットもやっぱり放っておけない。俺選別だ。すげえ。良い力だろうが悪い力だろうが、要は使う人間次第だ。おめえならきっとその宝石正しく使える。俺の息子だからな。親父。やることやったら帰ってこい。血はつながっていなくてもおめえが帰ってくる場所は俺んところだ。すっげえよな、親父の特性だ。こいつがあればどこ行ったって一人じゃねえぜ。一人じゃねえだろおめえは。待ってよ。ロイド、僕だけ置いてくつもりじゃないだろうね。待ってろコレット、すぐ追いつくからな。何やってんだよジーニアス。大切な人を守りなさい。いつも心のどこかあなたを探していた。
その